ルーティーン。キャンプ行こう。キャンプ行こう。キャンプ行く。ルーティーン君。ルーティーン君。キャンプ行こう。夏バテしてるなお前。夏バテ中。夏バテ中です。暑いの嫌です。外出たくありません。ということで、ほむるー。今日はキャンプに行こうかなと思っております。ベンティと二人で。もうめっちゃ暑いからね、外。夏バテしてんねんけど、うちら二人でな。10ヶ月になったからな。ベンティと誕生日、10ヶ月の誕生日を迎えたんで、一緒にキャンプして遊びに行こうかなと思います。で、車もさ、最近カスタムして、あのテントついたりタープついたりして、すごいいい感じになってるから、それを使って、今日はね、和歌山のだいぶあのね山の方に行こうかなと思っております。さあ、バディ行こう。バディ、いいね。さあ行きましょうか。行くで。やっていっ。着きました。めっちゃすごいで、これはすごいところに来ました。やばい、ほんまに見て、ダンダダーン。
開けたこれ。あれ、ちゃわ。おお。ベッピー、ケピー。みんな乾杯、ケピー。うまい。ベンティめっちゃ好きやねん、ビール。こうやってペロペロしようとすんねん。ダメやで。お尻寝てる？やっぱり。ちびったみたみたい。じゃあさっき中は入ったね。そうでパンツ変えらんとズボンだけ変えたからこんなになりました。すいません、なんかちびったみたいになってるんですけど全然ちびってないんで、すいません。なんかめっちゃ際どいとこがなんか濡れてるんですけど。ちょ待って、ちびったみたいになってる私。ちょ待って、ちびったと思ってる？それはないからな。勘違いやめてや。そういえばな、リスナーさんに扇風機送ってもらって。あれ、つかへん、ついた。ほら見て。あー涼しい。
しい、すしい。もうさ、ベンティーをこのテントにあげようと思ったんやけど、無理すぎてさ、マジで重たすぎて、久しぶりに抱っこしようと思って抱っこしたんやけど、まあなんとか持ち上げれたけど、そ、あのキャタッキャタッチャはしごを、ベンティーを抱えながらはしご登るっていうのがなかなかできへんくてさ、結局もう無理やってベンティーをあれしました。車の中に入れて、まあ、エアコンかけてます。でも私ハマってることあってさ、なんかさ、めっちゃ失礼かやけどさハマってることあってさなんかさ、釣りまあしてるやんか。釣りしてたら、まあ、キャンプしたくなってきて、ほんで、まあ、キャンプかじり出したやん、まあ、ちょっと前から。で、車の上にテントつけてみたいな。で、次またちょっとだけなんかハマりそうな趣味出てきてきて、それはなんと、ハイキング。近所の山登ったんやけど、300メーターぐらいの山300メーターのハイキング。それでもめちゃくちゃしんどかってさ、でベンティーも頑張ってさ、でお母さんのことベンティー引っ張ってさ、めっちゃしんどそう、かわいそうやったわなんかいい、ハイキングコース誰か教えてください。いいロケーションの、なんか初心者に優しいハイキングコース教えてください。最近ちょっとなんかそれでなんかちょっとやろうかなみたいな思ってるから。ちょっと化粧落とすかな、そろそろ歯磨いて。私たちの未来は Never Never 明日雨も降りそうやし、ちょっとなんか怖くなってしまったんで車の中で寝ますということで、一旦おやすみなさい。また明日、おやすみ。
今回は、一万円岩のキャンプ場っていうところに来たんやけど、めっちゃ良かった。ほんまにめっちゃおすすめ。まあ、とにかく絶景ですよ。ほんま楽しかったな。なんかもっとなんか友達とかなんか家族とかできたら楽しいかも。なんかこの一人でこの絶景をなんかちょっと味わうのがもったいない気もした。ほんますごかったからさ。そう。でもめっちゃいいところでほんまにまた来たいなと思いました。はい。ぜひみんなも機会があったら遊びに来てください。っていうわけで今日はこれで終わります。ベンティももう疲れてもうへたってるんで。なあ、賢かったね、今回は。ベンティパーソンだな。よかったね。ということで、ありがとうございます。集まるー。